試写の途中で早尾さんは席を立った。3時間ぐらい座ってるんです。映画は早尾さんの作品を思い起こさせるシーンで溢れていた。かつて五郎さんがどんな思いで自分の作品を見ていたのか、それを目の当たりにした。Thank you.
ね、はい、少しは脅かせってこっちを。これだけです。死ぬなよ。